今日は押し込んだ中、なかなかチャンスを決めれず、まあ、チャンスの形としては決定的なものが今日は何度も作れたので良かったんですけど、なかなか最後は決めきれなかったので、まあ、そこは課題として次に繋がっていくのかなと思います。そうですね、あまり変えませんでしたし、なかなかそういう意味ではメンバー変わった選手がいい形で入ってくれたので、チャンスの数も増えたかと。ホームの時はあんまり僕ちょっと出れなかったので、次しっかりスタートから出れたら、まあ万博っていう場所を楽しんでいい試合がして勝てればいいと思ってます。皆さんの力がないと次の試合は勝てないと思ってますので、みんなの力で勝ちましょう。